食ったよ。食った食った。こんにちは、カート吉フィッシングです。今日は鬼怒川にやってまいりました。今日はね、ここでやっていこうと思ってるんですが、前日に雨がだいぶ降ったので、濁りなどありそうですが、ちょっとやっていきたいと思います。ここ一等席だ。テトラ開いたやつだけど、テトラってテトラじゃないね。なんか胃もたれ起こしてるな。
食ったよ。食った食った。早く。よしよしよし。いいね、サイズ的に。口閉じて35ですね。はい。やりました。35センチ。いや、いたね。なんか下、テトラの下出たり入ったりしてたんで、そこ狙ったら出ましたね。いいサイズですね。重い。よし、ありがとう。帰ってけ。はい、35センチでしたね。ちょうどあそこの石積みの下にね、バスが出たり入ったりしてるのが見えたんですよ。もしかしてと思って投げたら一瞬で釣れました。はい。もうそもそもこのワームが釣れる気しねえもん。動きめちゃくちゃいいんだけどね、こいつ。なんか良さそうだなと思って買ったんだけど、動きいいんだよ。ほら見てみ、動きいいっしょ。ほら動き、そう、水かいてくれるんだよ。動きはいいんだけど、釣れたことがないワームってちょっとやる気起きないでしょ。はい、移動してきました。もうちょっと行く場所がないので、よくたまに来る、の池にやってまいりました。もう最後はここで締めて終わりたいと思います。ここあんま釣れないんですよね。怖いし滑って。
あたりがあるか。はい、ということで今日はこれにて終わりたいと思います。ちょっとね急遽仕事が入ってしまいまして、まだ10分そこらしかやっていないですが、今日終わりたいと思います。今日は結果1本スモール35センチ釣れたので良かったです。まだ気温のね、変化が激しいので難しいなっていう感じはありました。はい、ということで、また来週あたりまた動画配信しますのでよろしくお願いいたします。それではまた。